なんでしょ？白花だけ。この電車は新潟行きワンマンカーです。新潟まで各駅に停まります。途中無人駅では後ろのドアは開きません。前の車の一番前からお降りください。まもなく発車いたします。
お降りの際はボタンを押してドアを開けてください。
ご案内いたします。関谷駅では上り列車と一系のため3分ほど止まります。発車まで少々お待ちください。お待ちどうさまでした。新潟駅まもなく発車いたします。
ご乗車ありがとうございました。